皆さんこんにちは、フクロウです。今回はスドリカのスキルブックを購入したいと思います。それではどうぞ。ということで今回はとあるスキルブックを買おうと思います。ずっと今まで待っていたんですよね。今こちらではなくてですね、このネットのスキルブックを購入したいと思います。でスキルブックなんですが、こちらのネットと病みつきのものがいいというふうに言われています。で、まあ、本題から離れますが、現在 SSR は7人になっています。だいぶね揃ってきたなっていう感じになっています。ここに売っているスキルブックというのは、このように同一キャラのオルタというのを解放することができるという仕様になっています。こちらのオルタはですね、キャラクターの名前はほとんど同じなんですが、スキルが全然違うというものになっています。でオルタの解放はキャラを所持していればレアリティは何でもいいという状態になっています。なので私はさっきテッドのネットのスキルブックを購入したので、ネットのオルタが解放しているという状態になっています。で、まあ、オルタにはいろいろいるんですが、なぜネットのオルタが一番いいのかというとですね、このソウルが非常にいいんですね。1ソウルが強化、2ソウルが後列の敵を攻撃し傷を付与する、で4ソウルが指定の敵を攻撃しさらに永久的な傷を与えるというふうに、なかなか威力の高いものとなっています。さらにアドバイザースキルも通常攻撃で傷を与える状態を作ることができます。で最も重要なのがこのパッシブスキルで、強化を獲得すると敵全員に攻撃することができるということになっています。でこちら振り返るとですね、1ソウルで自分を強化するので、パッシブスキルによって必ずね全体攻撃を起こすことができます。なのでこれが一番いいと思います。皆さん、ご視聴ありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録してくれてもいいよ。別に高評価はしなくてもいいです。それでは、バイバイ。